皆さんこんばんは。地元一宮の田中と申します。田中を大弓して、全中っていう愛称で、やらさせていただきます。はい、フォークミーティング今年で彦左衛門3回目なんですけど、毎年お約束のようにトップバッターでやらさせていただきます。今年はですね、ちょっと、皆さんフォークソングって言うとどんなイメージをお持ちでしょうかね。牧島さんどうですか。明るいか暗いかとね。暗いですね。暗いですね。暗い曲をやらせていただきます。ですね、1曲目はですね、これ僕小学校か中学校に上がるぐらいだったと思うので、あんまり記憶にはないんですけど、最近になって、聴いてみていい歌だなということで、ね、すごくカバーし始めて、シグナルっていう3人組の人たちがして、その人たちが歌ってた、20歳の夢である歌。この隅田君っていうのがギターを組み立ててて、かなり前です。あ、そうでしたね。はい、マイクそこにマイク。ほら。そこでやりますか。出てさん出てさんじゃない。上坂さん、この後2番手で出る方なんですけど、普段この僕とこの上坂さんで、アンジャっていうこのフォークソングをカバーする人を組んでまして、そこに実はよくやってる曲なんで、坂本さんのハーモニーをお願いしようと思ったら、俺この歌よう知らんって知ってんだ。はい、よろしいでしょうか。はい、行きます。癒してあげる優しさで君の
ハムサムさんありがとうございました。2曲目はですね、これは結構有名な歌なんですけど、この歌を歌ってる方は本当はあの水割りは飲めないそうです。あ、これも今度ね、ラグやるよ。ラグやるよ。それを聞きまして、まあ、そうしかないね。そうしかないライブ、ネタでライブ、おいでよ。ポイントライブ。クラシックと変なんだよ。クラシックです。ちょっと厳しい。堀江潤さんのメモリーグラスって言って、これ僕が高校生の時で、去年12月にここに来られてライブもやっていただきました。12月に、はい、来ていただきました。グラスの中薄くなるから。
ついていいですか、はい、次に神崎さんの木のレシピの木のレシピ